はい、皆さんこんばんは、こんにちはか、おはよう。2018年5月の19日、11時27分です。よろしく。リスナーさんにさっきの枠でパワーコード教わったから、いろいろ試します。パワーコード教わりました。 Do you have a Do you have a time to listen to me whyあばなしねんねび、まなしねんねび、ねび、あばなしねんねび、せわえわす。I'm a banana's melodic magic boots, neurotic, neurotic, oh, oh, nobody is.Sometimes give myself the creeps. 合ってるよね。 Sometimes give myself the creeps. Sometimes I play tricks on me. Love makes me laugh. I think I'm crazy.I went to a scene. やべ、完璧じゃん。グリーン、和道デイ。和道デイできた、和道デイ。やべ、超完璧なんだけど。パーフェクトでしょ。いくぜ。 1, 2, 3, 4 Do you have a time to listen to me why about nothing and everything all at once I'm a one of those melodic magic boots you know nobody sometimes give myself the creepsSometimes I could get you on me Love is enough, love I think I'm crying enough I just thought すごくない？天才じゃない？完コピでしょ、完コピ。完コピでしょ、これ。天才だわ。I want to be na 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 nSometimes give myself the creeps.飲み込み早いのかね、天才なんだと思う。
Sometimes keep myself up with Sometimes my tricky on me So it's only not I think I'm kind of Am I just paranoid? I am so I just don't天才でしょ。いやー、グリーンで完コピしたんだよ。天才だと思わない？この速さでもうグリーンデーの池にたどり着いたんだよ。グリーンデーの池に。ビリー・ジョー・アームストロングもびっくりでしょ。うん。ビリー・ジョー・アームストロングびっくりだよ、ワドの才能に。I want to...I wanna be the minority I don't need the authority Now it's a moral majority Cause I wanna be the minority I preach allegiance to the underworld We're nesting in the dogs and we're with the same law Fish in the crow, a song you get the mood That it does seemThink that's the only way I know いけるぞ、何でもいけるぞ、お前ら何でもいけるぞ、これすげえ、すごい、パワーコード面白い、やべえ、超楽しい。はい、ワード2。Oh, it's sentimental。 何しろな、ちょ待ってね、I'm a woman sentimental sunny excited. これはで無理だった、できない曲もなぜかあるらしい。そこはまだ謎。This is a public voice and asking This is only a test Only a testEmergency evacuation protest They impel your ability to operate up Suddenly can't quite tell the sign that prison me Keep our little challenges It's aSo if you want a fantastic car Won't you live without Live without warning Won't you Won't you Non love いらっしゃい、シェリーさんいらっしゃい、何でもいけそうな気がする。今なら何がいいかな、何でもいけるな。レッチリの何にしようか。バイザウェイ、バイザウェイ、ちょっと待ってね、バイザウェイ、ちょっと待って、ラリルレ、レッチリいけるっしょ今なら。アザーサイド行こうか、行ってみるか。配線が多いんだよなこの部屋。行くぜ。 Hello, hello When last flight Separately my side I go
Don't believe it's bad. In my soul, it's all I ever. My life in the pep photograph. Sewing up and up the past.Do you know you can never go back? I can take it on to me other side. Nothing into meant to me. I can't feel when I'm my dusty. Finger finger cannot change my mind. I can't take him on to me other side.Take me home to me other side. Take me on, take me on. Hello, hello, well that's right. Separate my side. I don't believe it's bad. Swim my soul, it's all I ever. Put my life in the paper cup. Nothing but love can take me all to me other side.Push the trigger, and take me on to me as a side. Take me home, me as a side. Take me on, take me on. Hello.I don't believe it's bad. See my soul, it's all I ever.Let me know, take me for the other life. Let me only be on the other side. Da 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 Hello, well that's right. Separate my side. I don't believe it's bad. Stream my soul, it's all I ever have. Alone, I don't separate my sideSweet my soul, it's all I ever. はい、レッチリ完璧。汗が半端じゃない。完璧。レッチリをついに行けるようになった。よし、次はレッチリ行けたね。レッチリ行けたね。レッチリも俺のもんだよ、もう。あ、エデンいらっしゃい。じゃあ、パワーコード教えてもらったの、リスナーさんに。そしたら何でも歌えるというね、事実に気づいた。もう俺は、あれだから、音楽もうあれだよ、メロディーメーカーですよ、メロディーメーカー。はい、次。
もうリクエスト全部いけるね、多分ね。あ、弾きたかった。椎名林檎弾いてみようかな。いや、ギター全体を映すためだよ。俺の勇姿を映すためだよ。立って弾くため。本当の幸せを背を探した時に愛し愛された。これはちょっと違うらしいな。難しいな。何歌おうかな。どうする。何が聞きてんだ。何が聞きてんだよ。お前らリクエストしろや。ハイスタ。胡蝶蘭曲が分かんない。俺がメロディー知らなかったらダメ。ハイスタ。初めてのチュー。あー、初めての、初めてのチュー歌ってやるか。じゃあ、うん、ちょっと待ってね。眠れない夜、君のせいだよ。さっき別れた。うん？ CD。眠れない夜。眠れない夜、君のせいだよ。さっき別れた二人なのに。エルレガーデン復活するらしいよね。ダメだ、これは歌えないっぽい。他、なぜかね、コード覚えたはずなのに歌えない曲がある。それはなぜだか俺もよく分かってない。魔法がまだ解けてない。なんでなんだろう。なんで歌える曲と歌えない曲があるんだろう。謎理論だな。布袋寅泰、布袋の歌知らないな。青空、うん、青空行ってみるか。青空。青空。ブラウン管の向こう側、かっこつけた騎兵隊がインディアンを打ち倒した。ピカピカに光った銃で、できれば僕の憂鬱を打ち倒してくれればよかったのに。神様には色を送り、天国への、天国へのパスポートをねだるなんて、本気なのか。誠実さのかけらもなく、笑っているやつがいるよ。隠している。その手を見せ、せてみろよ。生まれたところや皮膚や目の色で、一体この僕の何がわかるというのだろう。運転手さん、そのバスに
僕も乗っけてくれないか、指先ならどこでもいい、こんなはずじゃなかっただろう、歴史が僕を問い詰める、眩しいほど青い空の真下で、いけるぜ。いいね。手首めっちゃ痛いな。愛はああ傷ついて君は部屋を飛び出した。真冬の空の下に張りかけていた手袋と竹の洗濯物、シャボンの泡が揺れていた。君の香りが揺れてた。絶え間なく降り注ぐこの雪のように君を愛せば。君を愛せばよかった。窓に降り注ぐこの日のように二人の愛は流れた。いつも君と待ち続けた季節は何も言わず泣かないことを
気がつかずに僕は一人になった記憶の中でずっと二人は生きてゆける。君の声が今も胸に響くよ。それは愛がさまようか。君は少し泣いた。あの時見えない君以外。君がいないと何もできないわけじゃない。愛と夜間に火をかけたけど紅茶のありかがわからない。普通にあのローコードでも歌えるもん。今まで歌ってたでしょ。普通に歌えるよ。ビルが見える教室で弾きづらい。夢が見える教室で机を並べて同じ月日を過ごした。少し前だとバスケットバスケットケース完璧だよ。もうバスケットケース
ょっと待って、グリーンデイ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 、ん、グリーンデイどこだ、Do you have a time to listen to me? Why about nothing and everything all at once? I'm a man of those melodic magic boots. You don't take the moon on my body. Sometimes give myself dark creeps.The time I pray to be lonely. Don't wait to be loved. I think I'm kind of. I'm just paranoid. I just annoyed. I just ちょっと待ってね。 Just paranoid. I just I am to ask you to dance in dreams. ん？なんだっけ？Sometimes give myself the creeps. Sometimes my trick is on me. Don't wait for me now. I think I'm kind of. I'm just paranoid. I just Just in to control. No, so you better hold on. Sometimes give myself the creeps. Sometimes my tricky on me. You always clean up. I think I'm crying up. Am I just, paranoid? I just don't know.風船ありがとう。いやーもう飽きた。あー楽しかった。いいね。ギター面白いな。もっと早くに気づきたかったな。面白いの。若い頃に気づいたら楽しかったろうな。あーもうやめよう。疲れた。はい、ただいま。戻りました。
あっちい。いい汗かいたぜ。はい、ワドツ、風船ありがとう。最近調子もういや別に通常特に変わんない通常営業、うん、全然普通だよ。暑い。穏やか。暑い、もう夏だよね。春と秋どこ行ったんだろう。春と秋がなくなっちゃったんだよね。参っちゃうよね。俺の捨て頃6月の23だよ。6月の23。まだまだ先。あ。なんちゃんいびきかいてんな。あ、肌寒いんだ。へえ。今日は休みエデン。昨日まで超暑かったのにおかげで半袖寒い。
汗びちゃびちゃだな、疲れたな。何しよっかな。ありがとう、シャドウお疲れ様、ありがとうございます。グレート花火ありがとう、ありがとう、たくさん花火ありがとう。シャドウ、シャドウってなんだろうシャドウしてないよ俺、ありがとね、たくさん花火ありがとう。シャドウってなんだ。あ、そうそう、なんかちょっとショックなニュースなんだけど、あのギブソンが潰れます。ギブソンが倒産します。時代だよな、天下のギブソンがさ、もう売れないんだって。倒産ですよ、倒産。すごいよね。いや、マジ。ギブソン倒産。ヤマハが買い取りゃいいんだよ、それこそ。日本のメーカーにしようぜ。もうね、ギターやる人なんかいないよ、今時。まあ、予想はしてたことだけど、悲しいよね。まあまあ、多分ギブソン自体どっかに買い取られて、ギター部門は多分継続はするとは俺は思ってるんだけど、まあこれも時代かなっていう。もうね、どんどんパソコンでね、ギターの音とかも作れるしね、音楽の一つの終わりかなって思う。ギブソンが潰れんだぜ、やばいよね。え、ドラムメーカー主流変わってんの？ドラムっつったらパールじゃないの？パール、ヤマハ、あとどこだ？今どこなの主流？ドラムメーカーって主流変わってんの？昨日友達が自己破産した。え、パールでしょ？ドラムって。今でもそうじゃないの？俺は安定のパールだけど。何それ、ソナラ、ソナー、何それ、聞いたことないんだけど、ソナーっていうのが今主流なの？何ソナーって、マジか。いや、ドラムは完全にパールでしょ。ソナーっていうドラムがいいんだ。何ソナーって聞いたことない。むしろどこっていう感じなんだけど、俺からすると。ソナー、本当に言ってんの？
そんなドラム、え、なんか画像出てこないけど。へえ、うん、まあ、叩いてみないと分かんないよな、ドラムは。ドラム叩きてえな。いや、見たことねえな、そんな。誰が使ってんだろう。いや、いや、出てきた出てきた、うん、だけどまあ何これって感じだね。こんなん使ってる人見たことない。ライブハウスとかスタジオでも見たことないな、うん、やっぱ安定のパールでしょ。バラ、これ完全に治ったかもしんねえな。あ、治ってるな。あ、ちょっと痛い。あ、でももう動けるな、これ。いけるいける。うーん、まあドラムはね、一生使えるからね、張り替えさえすれや。バスドラムの音作りが難しいんだよね。枕入れてる？毛布？何でミュートしてる？バスドラは。バスドラの音作りは超深い。苦戦したもんな、ライブハウスやってる時。入れてる？何インチ？なんかバスドラムってインチ数がでかければでかいほどいい音が出るっていう勝手なイメージなんだけど。で、深い銅の方がいいっていう。バスドラムは本当に苦戦した。ドラムトップス。アタックが強くて、俺はね、こうベチベチって音が好き。ベチベチした音作りが、あの、わかる？ベチベチっていう、もう癖のある、あの音を作るまで超大変だった。何回機材試行錯誤したか。ベチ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 、音作りとかもわかんないからね、普通の人はね。なんか女の子の知ったかのさ、今のベース超かっこいいとか言って思いっきりギターだったりするとき引っ叩きたくなるよね、うん、今はドラム系列から独立してホールとハウス2つ出してる。うん、なんか何なんだろう、あの音楽のなんか音に関してなんかグダグダ言ってくるやつほんと嫌い。分かってないくせに、分かってないくせにツーブってるやつ大嫌いなんだよな俺。いや、いるんだよ本当に、殺意湧くよ。なんでお前そんな知ったかぶれるのみたいな。ドラムの音は生音とさらに PA の腕がすごい、あの生の音をよく作るのはもちろんなんだが、そっからの加工がすごい難しい。だからこう下の音をどれくらい拾うのかっていう、でスピーカーでどれくらい耐えられるのかっていうか、生音が良くてもダメなんだよ、生音だけじゃ。
あれは本当に難しい、バスドラム。てか、ドラム自体が録音やっぱ難しいもんだからな。ああ、わかるわかる、そう。腕組んで、知ったかぶってるやつらね。そうそうそう。そう。っていうかね、最高列でね、腕組みして聞いてる人は業界の人だよ。まあ、業界ぶってる人もいるけど、同業かスカウトマンかだよ。小さいハウスはたまにスネアだけマイクを通さないねってとこある。ああ、いやいや、全然あるよ。小さいハウスで。スネア。っていうか、シンバルも抜かない、もう飾りのところも結構あるよ。っていうかね、小さい箱でね、ドラムをね、音作る必要がないんだよ。正直な話、PA から言うと。中の音が回りすぎちゃうから、ギターがでかくなってバランスが崩れるの。だから、その箱に合ってるセッティングってあるんだよ。むしろドラムいらないところもあるよ。鳴りがうるさかったりするから。でも、プレイヤーだとわかんないからね、外音ドラムは聞かないじゃん、特に。ベースギターじゃん、聞いても。外音の確認って。いや、わかんないんだよね。小さい箱の方が大変。本当に大変。難しい、小さい箱は。俺も小箱やってたから超大変だったもん。小箱はきついよ。小さい箱でリハやらない人はライブで大変なことになる。うん、間違いない。っていうか、リハーサルやらないのはもうダメ。話にならない。で、高校生バンドとかが分かってねえくせにさ、分かってねえくせに、バカみたいにでかい音出すから、嫌なんだよ。俺はね、ボーカル、まあドラム音作って、ボーカル合わせちゃうね、先に。マイクチューニングとか、やり方知らない人多いもんね。マイクをフラットにするチューニングってあるの知らないんだよ、ボーカルが。ボーカル、ほら、音楽理論わかんない人ばっかりでしょ。大変なんだよ、ボーカルマイクをチューニングすんの。うん、音上げてとかテンションだけで言う人たちも大変なことになってる。ほんと殺意湧くよね。殺すぞって。うん。難しいよ。フロアで耳筋、頭ドーン。でもね、中音作る人、上手い人はやっぱり演奏も上手いね。中音綺麗だな、おい、みたいな。もうね、PA だから中入るじゃん。もう本当にびっくりするぐらい綺麗に作る人たちいるよ。感動するよ。で、中音綺麗なやつはテクニック半端じゃない。本当に、それも毎度。っていうか、俺より上手かったもん、その人。PA に、どこのつまみ、どこ上げて、っつって。その人言う通りにやったら普通にうまかったもん。分かってる。あ、違う違う、そこじゃないみたいな。PA を超えるバンドマン嫌だよね。当時19歳だったからしょうがない。おっさんバンドとかね、よく教えてくれたよ。貴重な PA 体験だった。で、俺がね、一番感動したの、俺はね、ルート14っていうライブハウスのしのぶさんっていう人に PA を教わってたの。めちゃくちゃうまい PA だったんだけど、まあ、ちょっと癖のある PA だったんだけど、元ヤータのルート14のしのぶさんに弟子入りして作ったんだけど、もう、あ、これすげえなっていうのがね、町田プレイハウスの女 PA。あれはもう幻想的というかね、よくここでこんな音作るなっていう。もう箱が吹き抜けなの。町田プレイハウス行ったことある人はわかるけど、特殊な箱なのね。
ね、多分しのぶさんもうやってないと思う。しのぶさんからいろんな音作りを教わったよな。人柄もすげえ面白くて。しのぶさんに会いたいな。しのぶさんがやってたバンドってまだ残ってんのかな？サイトあるかな？なんてバンド名だったっけな。しのぶさんの、しのぶさん。スピード D だ。スピード D。まだあんのかな。他にやってねえか。あ、やってる？ まだやってるの？スピード D 広報って。この真ん中の人が、その、しのぶさんっていう人なんだけど。え、これまだ活動してんのかな？スピード D。14時間前に 14時間前にツイートしてるってことは、まだやってるな。まだ生きてるんだ。天下って書いてあるね。疲れたよ。やることないし、今の俺なんだかな。俺に足りないもの、赤黒、オナホール、ベイベー。いいねボタン押しとこう。うん。しのぶさん、まだスピード D やってるんだ。あ、サイトもある、スピード D。この人。この人が俺に教えてくれた人。うん。しのぶさん、まだやってんだ。バカって書いてある これ欲しいな スピード D まだやってたな。スペシャル見に行こうかな。ライブ結成秘話、絶対ナッパとベジータ関係ないでしょ。番外編結果、まだ漫画描いてんだこの人。いや、この人ね、PA でバンドマンでボーカルやってんだけど、漫画描いてるんだよね、サイトで。戦闘力7っつって まだこんなことやってんだ。音源あんのかな。スピード D スペシャル懐かしいな。CD。あ、俺これホイールマットじいちゃん持ってた。あと、これ持ってる。東証磯野家。母音侍も持ってた。母音侍ご立腹と、東証磯野家と、ホエロマットじいちゃんまで持ってる。はい、いってらっしゃい。新しいニューアルバム出てるね。デス茶漬け。デス茶漬け出てるわ。はい、ボンいらっしゃい。デス茶漬けと、なんだろう、新しいんだけど、名もなき花。聞きたいな。スピード D のメンバー紹介。アメリカ・オハイオ州生まれ、稲毛育ち。俺が知ってるのスピード D エピソード2だね。ミッキー・バルボアさんに可愛がってもらった。今どんなメンバーなんだろう。ジョニー・パイソン。メンバーだいぶ変わってるな。ペド・ハリス、キッド・ロペス・アルデンテ、ゲソー、メグム・アルバート3世。メグム・アルバート3世知らないんだけど俺。メンバーがだいぶ変わってるな。今何やってんだろう。スピード D と。
のび太さんエッチ名曲だったよ。のび太さんエッチはすげえ名曲だった。うん、俺ホエロマットじいさん、シムケンフィーバーも良かったね。あ、インディーオブジョイトイも良かったよ。俺このバンドのこのリリースのオープニングアクトやったから。俺はレーサー好きだね。てんてけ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 て、俺はレーサーって、とっても速いぜ、俺はレーサーって。北朝鮮のソナタも良かったね。元八幡ブギーもいいよ。てんててれてれててててててんてらんてんてんてて。あれ、ライブ映像ないかな、 YouTube に。探してみよう。スピードリー、スピードリー、あ、あった、ちょっと見てみようか。うん、あ、いいよいいよ、もう名前書くよ。え、もうまだ書いてなかった。はいはい、ちょっと待って、よいしょ、ちょっと待って、ボン、はいはい、よいしょ、あ、いいよ、よいしょ、ちょ待ってね、あれ、BON、BON、あれ、なんだなんだなんだ、なんだなんだ、え、なんだなんだこれ。変なショートカットキーが、あれ、なんだあれ、なんだこれ、半角にならねえ、なんだこれ、なにこれ、なにこれ、え、なにこれ、パソコンぶっ壊れた、え、なにこれ、え、ショートカット、なにこれ、ナムロック、なにこれ、え、ナムロックってどうやって外すの、 BONボン、よいしょ、ボン入ったよ。なんかパソコンがぶっ壊れた。うん、ちょっと見てみようか、動画、ジョニーパイソン久々見るな。思わない、世界の人たちはたった一つだけ、懐かしい、これさえしてればよ、平和に行くんじゃねえかって曲だ。みんな聞いてくれるかい？Thank you, motherfucking。そんな曲だ。聞いてくれさい。みんな右手を抱えてくれ。そして握りしめてくれ。Yes, thank you。懐かしいな。音割れてるし。割れてんだ。ソニックブーム、二つしかないの。なんか曲二曲しかアップロードされてねえな。残念だな。他の曲いい曲いっぱいあんのに。まだやってるんだな。今度見に行こう。
はい、電話の延長料金も遅いで、暇だな。昼まだ食ってないね。なんかまあ朝飯と晩飯2食が多いかな。昼飯食ってないね。いや、のんちゃんはずっと寝てるよ。のりこはすごいよ。寝る子は育つって言うけど、あれ嘘だよ。寝る子は寝てるだけだから。救われるかどうか。人生が辛い時、仏教を学べば救われますか。おい、お嬢いらっしゃい。それ長くなりそうだから、トイレ行ってから帰ってきてから喋るわ。それ長くなるやつだわ。ちょっと待ってて。仏教の話は長くなるから。ちょっと待っててね。ちゃんずっと寝てるよ。人生が辛い時、仏教を学べば救われるか。救われるか。救われないね。結論から言うけど、カニチャーハンさん、救われないですね。多分救われない、救われないですね。はい、
多分ブッダも同じこと言うと思う。救われないで行きましょう。今日はないの方で行きましょう、うん、救われない方向で行きます、はい、救われないです。いや無理でしょ、だって人生辛いんだもん。無理でしょ、無理だと思うよ。無理。救われるのかな。なんつうんだろう、本を読んで救われるようなことないよ、うん、人生楽しいだけじゃないどころか、俺は人生基本的には退屈と苦しみの連続だっていうブッダの考え方当たってると思うの。クソつまんねえどころかクソ苦しみだらけっていう彼の考え方俺当たってると思うよ。だからその楽しくなるためには修行が必要って考えたわけでしょ、うん、楽しくというかね、うん、で何だろう、ブッダが説いたのって苦しみが生み出される原理みたいなものを説いたの。仏教のブッダって何やった人って、人はなぜ苦しむのかってこういうことですよっていうことを説いて、でそれを苦しまないように生きるためにはっていうことをテキスト化した人じゃん、うん、退屈がないってことはやるべきことやってるってことだ、うん、ちゃんと毎日一生懸命やることをやってるからだよ。やることがある人は退屈がない。毎日ちゃんと生きてる。ちなみにカニチャーハンさんはどんなことで苦しいと感じたんだい？ああそうだろうね、忙しいんだろうね。やることがある人はそういう。人生が辛いとき仏教を学べば、うん、人生辛いときあるよな。俺にもあったよ。自分は人ができることができなくて辛い、できないことをやろうとしても辛いよ。そりゃだできないことやってんだもんやらなきゃいいじゃん。なんでやろうとするの？だってもう答え出てるじゃん。できないって。もう答え分かってるじゃん、本人で。やらなきゃいいんじゃない？なんでやるの？そうそうそう、自分ができることをやればいいじゃん。俺だってあれだよ、みんなができて俺にできないこといっぱいあるけどやらないよ。はい、そうそう、あれ、そうそう、なんかサムネ見づらないこれあーもうなんかサムネのセンスがない、うん、おはよう、そうそう、何このサムネ、何なあ、ぼやっとしてんな、なんか、うん、サムネイルは情報量が多いと何が何だか分かんなくなるんだよ。引きで何かを撮ってるんだけど、なんだこれは。なんかサムネ変わってるな。うん、諦めっつうかね、なんか、他人ができることができない。なんかね、あ、イラストレーターのなんか
ツイッターに書かれた漫画ですげえいいこと書いてあって、なんかね、なんか絵を描くイラストレーターさんが絵を描いたらすごいいいねボタン100個以上押されて、でこの人は1時間で絵描くって言って、なんかそのもう一人のイラストレーターがぼやくのよ、私の絵なんて何十時間も描いていいねボタンなんて全然押されないよ悔しいみたいなこと言うんだけど、そのいいねボタン押されるイラストレーターが言うの、僕はあの学校の授業をサボってずっと絵を描いたし美術部だったし、そういう専門学校とか大学にもそっち側に行ったと、でおそらく多分今までに2万時間絵を描いてるんだっていう、だから僕は1時間で絵描いたんじゃなくて2万時間プラス1時間で絵を描いたんだよって言ったの。だから世の中にはそれを料理が上手だって料理に2万時間かけたりとかいろんな人がいるわけだから、僕は料理ができないんだって言ったの。普通の人ができることほとんどできないけど、ただひたすら絵を描いてたから絵で評価されてるだけだよって言ってて、そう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 、だからなんつうんだろう、そういうことなんじゃないの。できることがある人はできないことがあって、そうそうそう、1時間で絵描いたわけじゃなくて2万プラス1時間で絵を描いた、だからそれは君よりもうまく絵描けるよみたいな。まあ何仕事でも何でもそうだけど、そうそうそう、すごくいいよね。できないことをできないと認めることも能力だし、人に、そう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 、人に任せたりとか、まあ、どうしてもそれで何かを達成したいっていうんだったらそれを極めればいいと思うけど、2万時間の法則っていうのがあるの、なんだろう2万時間の法則って。ヒトラーおはよう、だから俺も2万時間ぐらい放送やってんだけど、和道さんみたいにフォロワーさんとかアイテム欲しいとかフォロワーが欲しいとか有名になりたいとか言われるんだけど、やっぱ2万時間やれよって思うもんね。なんでこんなに和道さんずるいって言われるの、いつも100人以上人が集まってアイテムこんなにもらって、いやいやいや俺も食えない時期あったけど、過疎もあったけどってよく言う、サムネにセンスがないのは能力だね、そうそう経験値が違うから、だから俺と同じくらい放送やったら多分君の方が売れるよっていう。たまにいるけどね、デビューしちゃってで急に売れちゃう人とか、まあそれは才能とかセンスだから。ああいや、プロ級になると思うよ。だから俺配信だけはプロ級っていうかプロだから。でただ何が人と違うのっつったら配信時間長いだけって答えてる、どうやったらリスナーさんが喜ぶかとか、どうやったらその人が集まるかとかを知ってるわけじゃん、体験的に。どうやったら人がいなくなるかで、そのどうやって人を楽しませるかっていうことはもう常に毎日向き合ってきたことだから、かなり濃密な2万時間過ごしてるから、だからなんつうんだろう、相手の結果だけ羨んでもしょうがなくて、他人と比べることやっぱ意味ないよ、2万時間やればいいんだ。ただその2万時間やった中で差がつくっていうのもあるけどね。バカみたいに続けりゃいいんだよ。ただそのなんだろう、2万時間が耐えられないとかそんなの無理ですっていう人にはその結果、要は欲しがってる側は手に入らないと思うけど、そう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 、いやだから等価交換の法則でしょ。何かを手に入れるためには何かを失うわけだから、だから俺いつも言ってるじゃん、天才の条件は欠けていることって。何でもできる天才なんかいないんだ。むしろなんか天才って呼ばれてる人って何にもできない人が多いんだ。では努力も俺ダメだと思ってるからな。努力は要は2万時間耐えられない。2万時間続けることがまず不可能だと思う。だから俺は努力っていう言葉が大嫌いなの。努力をして成功した人なんかいないっていうのが俺の考え方。要は2万時間とか3万時間継続できるモチベーションが湧くものとか楽しいものを見つけるかどうかっていう判断基準の方が多分いいっていう、そういう考え方かな。
努力をしてるようで無意識。いや、ていうか、努力っていう言葉が良くないと思ってて、努力の、日本人が言う努力のニュアンスの中には、やりたいことをやるためには、やりたくないことをやらないといけないっていうかさ、なんて言うんだろう。こう、無理をしないといけないとか、やりたくないことをやらないといけないっていう概念が含まれちゃってるじゃん。俺はそれがダメだって言ってて、それはそもそも続かないこと。だから好きこそものの上手なれっていうかね、うまいやつとかっていっぱいいるんだよ。センスがあるやつもいっぱいいるの。だけどやめてくんだよ、やっぱ無理してると。だから本質的にお金を、放送でお金稼ぎたいっていうんなら働けって言ってんの。俺は放送が好きだから、や続けられたから、それで食えるようになってるだけだよっていう。でお金が欲しいっていう理由だったら働いた方がまだマシだと思ってる俺は。だから配信だって、俺がやってきた2万時間の配信、5年間のことを努力って言うか俺努力だと思ったこと一回もないの。好きだから毎日枠開いてバカみたいに10時間以上配信やって喋って、それ喋り上手くなるでしょ。それをさ、まあ、遊んでるだけなんだよ、簡単に言うと。だからなんだろう、まあ俺よりもキャリアの上のね、鮫島さんとか、もう別になんか鮫島さんが努力したって思わないもんね。俺より長く継続して配信がとことん好きなんだなっていう感覚。この人配信愛してるんだなっていう。はい、お帰り。だから無意識っていうよりもただ楽しむっていうことの方が2万時間の継続する確率が上がるっていう。うん。だからそれだけ。今からパン食べるんだ。パンいいな、パン食べたいな。旅配信はだから、うんと、何回も言ってるんだけど、したかったらするって。俺ね、性格悪いんだよ。変な、気分悪くしないで聞いてほしいんだけど、配信内容をリスナーさんに決められたくないし、俺、正直言うと関係ねえと思ってんの。すげえ嫌な言い方だから傷つかないでよ。これ俺もう言葉選んでるつもりなんだよ。でもどうしてもこういう言い方になっちゃうんだよね。応援してくれるのは結構なんだけど、なんかその勝手にやるからっていう、楽しんでるところ見てって感じなの。俺それが正しい応援だと思って、何かをやらせようとするのは嫌なの。なんかお前のためにやってるわけじゃなくて、俺のためにやってるからっていう。で俺が全部決めるからっていう、そのなんつうんだろう、人生の選択権とかを他人に委ねるっていうことをしたくないのね。それって人のせいにするから、自分で全部決めていきたいの。初見さんいらっしゃい。だからなんだろう、するかどうか、しろとか言われても、いやお前が勝手にやればっていう感覚なんだよね。でやりたくなったら勝手にやるよっていう。ひねくれてんだよ、ね、なんか特にこれ働けっていう言葉と同じ理論だと思うんだけど、働くことは罰じゃないかなっていう。いや俺本当にね、なんかこういう反感買うの分かってるんだけど、伝え方が下手なのかね、ドストレートに正直に言いたくなっちゃうの。いや関係ねえじゃんっていう。そうそう、いや潰れるとかじゃなくて嫌なの。お前に何の関係があんのみたいな何の関係もないじゃん、見てる方からすると。黙って見てろよ、俺がやってんだからっていうそうそうそう、別に気に入らなきゃ他見に行けよっていうぐらいドシッとやってるから。そうだって旅配信やれやれってあんだけ何百人が言ってたのにさ、岡山の配信誰も見なかったじゃん。クソだろ、クソでしょ。だから、あ、こんなもんなんだなっていうのは分かってるから。だから、俺は、なんだろう、やりたいことやるだけ。で、誰にも決められたくない、俺の人生のやること。だから、見てくれる人は、全力で、俺は、なんだろう、感謝はし続けるけど、口出すのが応援だと思ってないから。
かな。うん、これ難しいんだけどな。なんか俺の論、なんか答えだけ聞くとさ、なんだこいつ、なんか変なやつって思うかもしれないけど、そこに、その答えに至るまで33年間積み重ねたものがあるんですよ。あの、経験則でちゃんと答えが出てるから言ってんの。だから説明はいくらでもできるのよ。そう、なんで俺がこういう考えに至るのかっていうのは、説得することもできるの。だけどなんかね、難しいんだよね、言葉って。一言で言うと。だから昨日も、実はかなり支援するから、個人的に振り込むから、あのこういうことをやってくれっていう人、かなり親しい人から言われたの、リスナーさんから。断ったかんね。え、この人の頼み断るのっていうのも平気で断るよ。俺本人に直接言ったもん。お金も受け取らないし、無理ですって、無理ですってはっきり言った。だからそれが正しいんだと思う。まあ、多分周りの人がギョッとするようなことだと思うよ。結構親しい人からのお願いでも放送のことははっきり断る。うん、ああ、ワッチ最近来ないね。ワッチ元気なのかな。ありがとうワッチから。うん、なんつんだろうな。だからね、あのね、リスナーさんのコメントが本気で言ってないっていうことを信じてるの。いや、だから思いが強い人はやっぱそういうこと言うよ。うん、だけどそれですら俺は断るぐらいドライだっていう。うん、ドライっていうか、その、うん、花火2000発で抱いてくれませんか。それいいですよ。ただ配達は飲まないでくださいよ。いいよ。いいよ。吐いた唾飲むなよ。とことん付き合ってやろう。いや、いいよ。今、花火2000発で俺、アナル解放するよ。俺のバージン。ただ、カレーヨさん、吐いた唾飲まないっていう、いいですよ。やってやろうじゃないか。その、それくらいの気概はあるよ。俺は、だから、100万達成するためにカレーヨさんに抱かれるんだよ。これバージンだから。あ、立ちなんだ。抱いてくれませんか。ああ、俺猫なんだよな。バージンなんだけど、俺はおそらく猫なんだよ。俺は多分立ちは無理だな。立ちは無理だわ。立ちってだって男の人を見て勃起するっていうのが最低条件でしょ。さ、ないな。どんだけ美少年でもないね。ない。痛そうとかじゃなくて、やっぱ性的な興奮はないよ、男の人に。自分も猫なのでごめんなさい。そうっすね。これはもうしょうがないっすね。花火2000発も、まあまあ名残惜しいけど、これはまあお互いトントンで幕を引きましょう。これはしょうがないっす。猫バーサス猫なんで、しょうがない。やっぱり猫同士だとね、大変なことになるからね。多分ね、俺の予想、ドレさんも猫なんだよ。猫が多い。いや、ドレさんは猫でしょ。俺男性にモテるね。なんでかわかんないけど。
モテるんだよ。リバー、リバーって両方できるのをリバーって言うんだっけ。いやドレさん猫でしょ。リバは両方だっけ。なんかさ LGBT の専門用語、あのさみんなさゲイって言ってるけど、ゲイってすっごいさ種類あるの知ってる。あのみんなが思ってるよりもゲイってすごいすごい種類があるんだよ。ねゲイの種類ってどうだったっけ。これだこれだ、いくよ。ゲイの種類ね、男性女性ね、ここまでわかると思うの。男性女性で今度トムトムってなんだよトム、トムとは、これちゃんとした画像ないかな。なんかでかい画像欲しいな。18のせいで調べるか。ちょっと待ってね。18のせい、でかい画像が欲しいな。これかな。なんで文字が潰れてんだよな。あ、これかな。これ説明がないとわかんねえな。なんかエヴァンゲリオンみたいだよね。あまりにも。トム、男装した女性で、女性もしくは。D が好き。ちょっと待って、これちゃんとした資料作ってもらいたいよな。まあいいや。男性女性、トム D、 トムゲイ、トムゲイキング、バイ、ボート、ゲイクイーン、ゲイキング、トムゲイツーウェイ、トムゲイクイーン、レズビアン、オカマ、アダム、アンジー、チェリー、サムヤーンがあるの。すごくない。俺らからするともうよくわかんないじゃん。これがその LGBT という世界ですよ。トムゲイ、トムキング、レズビアン、トムバイ、トムゲイクイーン、サムヤン、チェリーで、ロハコさんはねゲイなんだけどノンケが好きだから、ノンケが好きで、しかもしゃぶるの専門だから、多分この中にないジャンルなんだよね。めちゃめちゃいろいろある LGBT は。だからあのね、なんて説明したらいいんだろう。ゲイなんだけど、じゃあのね、彼女が浮気したっていうスレッドがあって面白かったの。で、彼女が浮気したっていうタイトルで、スレッド、2ちゃんのスレッドが始まったんだけど、彼女が浮気した。男と付き合ってやがった、二股かけてた、その女最低だねみたいになって、そうだろうみたいな。でもその女は実は男だっていうことになってみたいな。全員登場人物女なのみたいになって、だけど違うみたいな、彼女は女なんだ、体が男なだけなんだって言って、そうね、要は性同一性障害の場合、ゲイでもレズでもなく性同一性障害の人をどういうふうに扱うかなんだよ。言ってる意味わかる？体は男なんだけど心が女性の場合、 LGBT の世界では女性として扱うの。だからゲイじゃないの。わかる？言ってる意味。見た目は男と男と付き合ってるかもしれないけど、片方のパートナーが性同一性障害で女性だった場合、 LGBT の世界では普通の なんか特殊なカップルになるの。ゲイじゃないのそれ。わかるかな。なんかね、俺らの世界とはもう全然違うんだよね。あ、あったあった、でかい画像あった。
いい画像あったよ。さすがネット。いけますよ。トムっていうのは男装をした女性で、女性もしくは D が好きなのね。で、D っていうのは男っぽい女性やトムが好きな女性のことを D というのね。だからトムと D は、男っぽい女、トムと D、男装した女性なんだよね。女性もしくは D が好き。なんかこれは俗に言うレズビアンなんだけど、男の格好をしてる人がトムなんだ。わかる？男装をしていて女性が好きな人で、 D っていうのは男っぽい女性やトムが好きな女性。これ普通の女性に見えるけどレズビアンなんだね。でトムゲイっていうのは女性トム D の全てが好きな女性。あ、もう訳わかんなくなってきたな。あ、ダメだ。誰かわかる？メリー、マリーいらっしゃい。トムと、これが女装、男装をした女。これ女なんだよね。で、女で男装。D は、レズビアンで男っぽい女性やトムが好きなんでしょ？で、トムゲイは、ああ、もう、ちょっと待って。トムゲイは、全部の女性が好きな女性。で、トムゲイキングは、トムが好きな男っぽいトム。え、ちょっと待って、待って、待って、待って。トムゲイキング、トムが好きな男っぽいトム。トムが好きな、男装した、わけわかんねえな。両方とも男装をしていって、トムゲイキングはトムだけが好きなんだ。あつまり見た目は男の格好してるんだけど、旗から見るとゲイなんだけど、実は性的には女性なんだ。いや、もう、こういう世界なんだって。だから、こう、あ、ホモに見えるけど、トムゲイキングとトムのカップル。でも、トムは D が好きだから、トムゲイキングは叶わぬ恋をしてるんですよ。トムゲイキングはトムが好きなんだけど、トムは、ダンス、女性か D が好きだから、これ一方通行なんだ。叶わぬ恋なんだ。で、次はバイ。バイセクシャル。トム、レズビアン。男性を好きな女性。男性を好きな女性はバイじゃなくない？男性を好きな女性は普通の人でしょ？ああ、そっか、両方ともいけるって意味か。で、ボートは女性、ゲイキング、ゲイクイーンのどれとも付き合うことができる男性。オカマは含まない。ああ、ゲイクイーン。男性が好きな女性らしいゲイ。どういうこと？男性が好きな女性らしいゲイ。おう、まあいいや。次行こう。ゲイキング。男性が好きな男らしいゲイ。え？女らしいか男らしいか。トムゲイキングとクイーンのどちらにでもなれりうるトム。あ、二つの属性持ってんだ。トムゲイツーウェイ。トムゲイキングってどれ？こっちか。トムゲイキングとクイーン、クイーンど、あ、多いな。クイーンどこだ？え？クイーン？クイーンどこ？まあいいや。トムが好きな女性っぽいトム。トムが好き、トムが好きな、トムが好きな女性っぽいトム。レズビアン、女性が好きな女性。オカマ、女性になりたい男性。アダム、トムを好きな男性。あ、俺だから、あ、いいや、俺だからっつうとややこしくなるな。俺だからは絶対誤解招くでしょ。アンジー。トモッチいらっしゃい。アンジーはトムを好きなオカマ。オカマ？アンジー。オカマの発展系なの。トムを好きなオカマ。女性になりたいな。だから、この辺がレズビアンなんだよ。これ、アンジーとトムの声が厄介なの。トムは男装をした女性なのね。で、女性もしくは D が好きなんだけど、このアンジーはトムが好きなオカマだから、この人男じゃん。肉体的に言うと。だから女じゃん。ここ結ばれると思いきや、アンジーがトム好きなんだけど、要はゲイ、見た目はゲイなんだけど、トムは D が好きだから。うん。だから、この辺、トム、すごい人気。女装癖で女好き。女装癖を持ってるのはオカマでしょ？
で、女装癖、オカマで、女好き、オカマのトムが好き。いや、だからアダムも、アダムはトム、だから、だからね、わかんない。カエルさん、多分アンジーなんだけど、アンジーはトムが好きだから、普通の女性が好きじゃないんだよ。なんだろう、これ。いや、違うよ。女装癖で、女好きのおじさんは女装家だよ。だから、女装家って呼ばれるやつ。多分なんだけど、ミッツマングローブとかはそれかな。いや、だから、結ばれないの確定してるじゃん。だって、トムは、女性が好きなんだもん。で、アンジーは男だから。っていうか、オカマだから。トムが好きなんだけど。で、チェリーが、ゲイとオカマが好きな女性。ああ、チェリーって言うんだ。ゲイとオカマが好き。サムヤーンはレズビアン、トム、女性と付き合えて、どれにでもなれる女性。レズビアン、トム、女性と付き合えて、どれにでもなれる女性。あ、最強種だ。ヒドンナは女装はしないんだよ。本当は嫌いなのね。で、男が好きな男らしいゲイだから、ゲイキングになるはず。多分なんだけど、本当はヒドンナはゲイキングのはず。男性が好きな男らしいゲイ。で、女の格好するのは、あれは実は本人が望んでないことの。だからゲイキングだね、ヒドンナは。格闘技好きで体鍛えまくってる黒いおじさんは、だからあれだよ。どれの深夜食堂だよ。サムヤーンは最強か？この人はレズビアンなんだよ。レズビアンなんだけど、付き合えるとしても、トムなの。あ、じゃあサムヤーンは付き合えて、しかもどれにでもなれるんだ。あー、最強だわ。確かに。最強なのか。どれにでもなれるんだ。ああ。まあまあ、深いですよ、この世界は。なんで上級者になると外国人みたいな名前。これもともとタイの、区分けだね。タイの区分け。でも、オカマ界ではこういうのがあるらしいの。要は、俺らは猫とかタチとかでしかわかんないけど、要はゲイの猫とタチとか、レズの猫のタチしかわかんないでしょ。コーヒー切れたんだよね。ほんとコーヒー飲みたい、今。な、難しいっていう、ややこしいというか。俺らが思ってるよりも、ゲイとかレズの世界は甘くないよっていう。だから、誰とでも結ばれるわけじゃないの。はい、こんにちは。あ、オカマと女装家も違うんだよね。オカマと女装家と性同一性障害が全然違う。ああ、わけわかんねえな。なんか、専門家を交えて、ちゃんと解説をしてもらいたいよね、これ。で、完璧なテキストを作りたい。誰もが分かりやすいっていう、相関図というか。なんか、もうこれ、一目瞭然みたいな。これ、俺が作るしかないんじゃないかな。専門家がいないと無理だな。図が、今の図が、まあ、ネットでは一般的だけど、多分ね、できてないね。これ俺作るか。作るか。作らないといけない使命感が出てきた。ロハコさん、そんな、ロハコさん、こういうこと言うと知恵遅れだから分かんないって言うんだ。
僕は知恵遅れなので難しいことは分かんないんですね。でもロハコさんは一応女の人もいけるから、属性的に言ったらバイなんだよな。ゲイではないんだよね。要はそのゲイよりのバイなんだよ。なんて生産性のない会話をしてるんだろう。うん、そう、判断とか違い、多分ね、これよりももっと深いはずなの。めちゃくちゃ入り込んでるらしいよ。ひどんなは分かりやすいよね、ゲイキングだから。まるまるよりのまるまるが一番立ち悪いよね。うん、でもまあゲイだと思っていいね。女性とセックスしてないから、もう男性の方が好きなんだけど、でもね、ノンケの男が好きなの。全然深い。で、多分なんだけど、ロハコさんは俺が好きだったんだ。言い訳をしてるけど、完全に乙女子。だってね、のんちゃんとロハコさん、ジュース買いに行ってる時にキャピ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 、すごいガールズトークしてて、ロハコさんとのんちゃんが女の子のノリですごいキャピキャピ話してたの。ですよねーっつって。だからロハコさんは多分、女心はあるんだと思う。ロハコさんは何になるんだろう。でも女装はしないかな。もういいよ、ロハコってジャンルでいいんだよ、ロハコさんは。男女のリミッター外すと自分の中でも好きなものが揺れ動くだろうし、楽しいのか苦しいのか分かんない。っていうか俺ね、あのね、レズもバイもナンもそうなんだけど、俺ね、あの、これ面白い、これ分かってもらえると思うんだけど、性欲がただ単に強いのよ。あのゲイの人とか、要はね、あの、これドルさんも言ってて一例あると思ったんだけど、気持ちよければ何でもいいじゃんの精神が結構強いんだよ。わかる。だからね、なんかやっぱりね、その性交渉をしたがるイメージがある、普通の人よりも。いや、ロハコさんは完全に素だよ。うん、完全に素で、あの、簡単に言うとロハコさんはノンケって言って、白、普通の男の人だったら誰でもいいっていうタイプ。もちろんその中で好みはあるんだけど、基本的にはしゃぶりたいっていう。ノンケの男はしゃぶりたい。誰でもいいんだよ、正直言うと。そう、気持ちよければいいじゃんの精神がベースにある。そう、結構人選ばない。そう、やれたらワンチャン何でもいいみたいなところあると思う。基本的に性は受け入れるの、彼らは。で、まあまあ、ゲイの男はしゃぶりたくないっていうか、そこまで関心がないの。同性愛者はあんまり好きじゃない。でもしゃぶるの。そこがだからややこしいところ。受け入れるの、ロハコさんは。だからゲイの男の人は喋れるけど、喋るならノンケの男の方が興奮するってことね。いや、興奮は得られるんだって。喋りたいの、とにかく。だから、柏木がいい例なんだけど、柏木の喋った時は相当興奮したんだよ。ノンケだから、柏木は。柏木はすげえよな、よく考えると。
ロハコさんに5回しゃぶられたんだもんね。正確に言うと6しゃぶらしいんだけどね。そうだね、次やったら変わってる可能性、進化する可能性があるからね。俺はしゃぶらせるっていうか無理だから、柏木がなぜ勃起したのか分かんない。分かんないでしょ。俺はノーマルだけど、バイセクシャルの女の子とセックスはしたことあるの。ウィンウィンの関係じゃないでしょ。裁判になってんだから。ウィンウィンの関係だったら揉めないでしょあんなに。俺はバイセクシャルの女だから、見た目が女の子の場合多分いけるんだと思う。だからレズビアンの女の子でもいけるんだよ。でもややこしいのが、例えば性同一性障害を抱えてる女の子っていうか、女の子もまあいいや、体は男、心は女でも俺は大丈夫なの。だけどその場合、彼はゲイだっていう判断をするの。わかる？わかる？男の子はいけないのだから。わかる？体が女の子で心が男の子の場合と俺はセックスできるの。普通できると思うんだけど、でも彼のアイデンティティっていうのは男の子だから、彼の中ではゲイカップルになるの。わかる？男同士のセックスになるから。で、彼が性同一性障害じゃなくてバイセクシャルの場合は、通常のカップルの扱いになるのかな。わけわかんねえ。いや、じゃあ体主体で判断じゃないの。俺は体主体で判断するんだよ。だから通常ってことね。俺は。そうなると和道が猫にならなきゃいけなくなるんだよ。そうだ。そうだわ。また問題が出てきた。そうだ。性同一性障害の場合、俺は興奮するけど俺が猫にならないといけないのか。そうすると俺の属性が変わるじゃん。そうするとやっぱり俺がゲイになっちゃうんだよ。そうだ、だからこのカップルは結ばれないんだ。ややこしいね、やっぱり。そうだから、このカップ今の俺が性的興奮を覚えるとしても結ばれないんだよ。だから付き合うとかセックスするっていう場合はバイセクシャルの場合だけなんだ。今分かったね。新しい発見があった。そうだ。いやいや、だからLGBT の細分化だよ。大人の保健体育だよ。大人の保健体育。亀尾さんはどっち？
おすぎも女を好きな、女を好きな男だから結ばれない。ロハコさんと同じタイプ。うん、で、タチなのか猫なのか。おすぎがね。それはわからない。あ、そうなんだ。まあまあ、今の時代 LGBT なんか堂々としてるからね。昔はなんか隠さないとっていうのがあったろうけど、今はみんな堂々としてるよ。うん、うん、でもあれだよ、世界人口の 10% は LGBT なんだよ。まあまあ、それでもね、 LGBT はやっぱ苦労はするわな。 10% ってことはさらにそれで細分化があるわけだから、まあ出会う確率、そりゃね、一発やっとこうってなるよね。とりあえずやっとくかってなるか。別に全然偏見はないんだけど。さらにネカマとかいるからね。ネットだけオカマっていうわけのわかんない概念があるから。そう。ネカマってなんだっていう。ツイキャスだからオカマばっかりだもんな。なんなんだろうね。ツイキャス、ふわっちはね、ひどんなだけでしょ。医師の電話出ないね。うん。連絡取ってないっつうか、ほら、あいつなんか、あれじゃん。ややこしいじゃん。医師ののシステムってややこしいから。うん。なんか機嫌のいい時だけしか連絡来ないから。いいの、ほっといてる。2丁目で飲んでると最後どの属性でもいいやって、どうでもいいやってなる。え、マリンは女の子なんでしょ。いや、石野のシステムややこしいっていうか、結構俺の周りの人ややこしい人多いよ。なんかこれ俺ほんとこれうぬぼれて言ってるわけじゃないんだけど、なんか俺のことライバル視する生主多くない？なんで？なんかやったら俺のことをライバル視する人ってめちゃめちゃ多い気がするんだよね、昔から。なんでなんだろう。手頃に倒せそうな感じがあるのかな。なんかそれが結構うざいって思う時結構ある。なんでなんだろう。いや、わかん。お手頃なのかね。倒せそうみたいな感じなのかな。やったらライバル視されるよ、俺。そう。頻繁に名前聞くでしょ。だから、周りは、俺のことライバル視してるんだよ、やっぱり。わ、いや、多分ね、才能を持ってないのに、閲覧とか収入が多いから、なんか、俺はこいつを超えられるっていうのがあるんだと思うの。なんかあいつは俺でも倒せるんでしょって過疎生主に思われやすいんだと思う。で、要は舐められてるんだ。心も体も女でも相手は体が男なら範疇に入る。あ、じゃあ俺と同じパターンだね。うん、いや、だからそれは普通の人だよ、簡単に言ったら。2丁目で飲んでるっての遊び上手だね。普通の女の子は2丁目で飲まないよ。戦国時代は倍。うん、おお、ワッチいらっしゃい。超えられんやろ、頑張っても。
いや、だから別に頑張っても超えられんとかじゃなくて、なんでその向こう側が意識するのかよくわかんないんだよ。まあ、特定の誰かってわけじゃないんだけど、だから普通に接してくれればいいのにっていう。普通にやろうよっていう。なんかそもそも閲覧人数とかを気にしてる時点で小物っていうか、ニコ生特有の小物感が出るっていうか、フォロワーが多いと強いっていう概念自体が俺は間違ってると思ってんの。もうこれ過疎の頃から言ってポジション変えてないんだけど、狭っていうか、すげえ小さな世界で勝手にルールを俺側に持ち込むなよっていう。俺そこで勝負してねえわみたいな。生放送は好きだけど、生放送の主たちが持ってる独特のルール感とかは嫌い。マウンティング。なんかそれをやってるからお前ダメなんだよっていうのはある。生主ルールすげえめんどくさい。なんかね、ケンイチさんね、そういうこと言う人いるんだよ。なんか、リスナーはどうとか、カテゴリーで区分する人、ニコ生腐ってるとか、それってさ、自分のことを度外視して言ってるでしょ。あなた、ニコ生の生主なんだから、その中のパーツの一つなんだって。わかる？あ、ありがとう。マリン、いつもありがとう。花火ありがとう。っていうか、マリンさ、T シャツに名前入れてくれたっけ？捨て頃で着てく T シャツ、もうそろそろ締め切りだからさ、T シャツに名前入れてくれる人募集してるんで、もうちょいで100人いくかな？マリン書いてくれてたっけ？あ、入ってるね。うん、ありがとう。マリンでかい方にしとくよ。みんなをリングインさせるからね。マリンこっちでしょ。マリン。あれ、なんだろう、これ。ぶっ壊れてんな。ナムロックってどうやって外すんだっけ。ナムロック勝手にかかんのやめてほしいんだよな。ナムロックってどうやって外すんだ、これ。たまになる。うっぜえよな、これ。ナムロック、まあいいや。絵で入ってない。入ってない。エデン入ってないか？エデン入ってない。あ、本当だ、入ってね。ね、ナムロックってどうやって外すの？ナムロック、シフトカプス、シコン、シフトに、これか。外れたのかな？いや、シフトカプス外れない。もうめんどくせえな。ナムロックキーないね。なんだ、あった。あった。え、今度カプスっていうのを聞いてるんだけど。あ、解除できた。ありがとう。エデンで OK。エデン、OK。エデン入ったね。ちょっと待って。あれ、大文字になってるな、今度。半角。これでいいのか。あ、これでいいのか。エデン。エデン。あったあった。大丈夫。
ややこしいややこしい。ずっと聞いてたんだけど、ワッチッチさんと私間違えてたのでコメント、あ、そうなの？ワッチッチとワッチを間違えてたんだ。違うのか。あ、ワッチッチか。はいはいはい。ファンになります。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。香ばしいのがファンになったな。香ばしいのに好かれるんだよな。参ったなこれ。どうする？まあいいか。考えてもしょうがない。ポケモン臭が半端ない。でも俺思うんだけど、なんだろうな、ゲイの人の細分化とかそのルールとかって俺らに関係ないよね。結論から申し上げるんだけど、結論、今更結論を申し上げるんだけど、知らないって感じだよね。トムキャットツーウェイとか言われてもね。ありがとう、ワッチ。明日の運動会？え、ワッチ子供いるの？そっちの方が驚きなんだけど。何？運動会？子供いんの？うん。バースデーケーキありがとう。なんだろう、運動会。ありがとうございます。いただきます。そう、やつらのルールはややこしい。子供いいんだ。マジか、全然知らなかった。独身だと思ってた。3人もいるんだ。なかなかのママだ。頑張って、もうお母さんの腕の見せ所で。とりあえずね、答え分かってる。運動会にはね、唐揚げが入ってたらテンション上がるんだよ。明日の運動会でしょ？唐揚げが入ってたらどうにかなる。小学生なんか唐揚げ食ってたらテンション上がるんだから。唐揚げとイカリングだよ、イカリング。唐揚げと、女の子かどうかにもよるけどな。とりあえず男の子だったら唐揚げ入れとけばいいんだよ、唐揚げ。いや、本当に。唐揚げとイカリングと、あとなんだろう、なんでもいいでしょ。あとおにぎりでも、唐揚げいっぱい入れとけ。チキチキボーンって何？え、俺ハンバーグあんまりだな。唐揚げでしょ、手作り。いや、エビフライは、あ、いいねいいね。エビフライ、イカリング、唐揚げ、まあ、おにぎり。うん。チキチキボーン知らないんだけど、何それ？何それ？知らないんだけど。チキチキボーン。関西にしかないやつじゃないの？何チキチキボーンって。初めて聞くんだけど。
何それ、チキチキボーン初めて聞く。何これ、知らないんだけど。あー、手羽先か。手羽先ね。あ、まあ手羽先必要だな。手羽先、うん、まあこれ、うん、手羽先って感じだな。これウィンナーと卵焼きよりも唐揚げじゃない？まあ卵焼きも必要だね。卵焼き、唐揚げ、チキチキポーン、揚げ物ばっかりだな。イカリング、手羽元だね。ふくろさんいらっしゃい。まあウィンナー、あとなんだ、うん、俺はそれだけあれば何でもいいかな。うん、食えないほどの唐揚げがあったらテンション上がるね。唐揚げ二度揚げしてる？みんな主婦勢。唐揚げ一回で作ったら、まあ、まあ分かってるよな、お母さんだもんな俺よりも。唐揚げは二度揚げだからね、全然味変わるからね、覚えといて。もし二度揚げしてないやつだったら俺許せねえから。いや、エビフライ大事だね。ただ揚げたてじゃないとな、やっぱり、うん、唐揚げは二度揚げだよ、わっち。俺料理うまいよ、うん、へえ、唐揚げ発祥の地なんだ。なんかね、俺ね、料理サイトに書いてある料理が質が悪くて嫌いなんだよね。なんかね、主婦のね、自己満でクソまずいものしか作ってないっていうか、あのね、料理は本読んだ方がいいよ。本当に。プロの作り方ちゃんと体系的に覚えた方がいい。要はね、調味料具体的に書いてないんだよね。そう、仕込み方とかを。あの、料理は本当奥様方に言いたいけど、あのクックパッドとかダメ。あんなもん通りに作ってもうまいものなんかできない。絶対にできない。ちょっと変わった料理っていうかね、料理ってまあ何グラムとか少々とか個数どれくらいとかも、要は具材でしょ、よりも工程なんだよ。そう、クックパッドはマジでひどい。あのね、料理でクックパッド出してくるやつ、まずまあセンスないね、はっきり断言できる。火加減とかね、要はそのディティール書ける人だったらいいんだけど、無理だよ。それよりも本を一冊買って料理本でこの人の味を一冊を一個一個丁寧に作ったらどんな料理でもうまくなる。要は手際を覚えるの。この具材だとこういう風にやったらこうなるっていう、そのイメージができるようになるの、自分の中で。その塩加減もどうこうとか、電子レンジはな、いやだからね、味覚が狂ってるんだよ、味覚が。おめでとう。ああ、ありがとう、クラッカーありがとう、ケンちゃん。
いや、あのね、本当本当よ、うん、マスタードソースね。いや、電子レンジの要はスペックによるわけよ。要は500ワットでどうこうっていう、要はね、バランスが取れないんだよ。要は普通の料理人が、じゃあ電子レンジプロの人だったら、何ワットを何メーカー、パナソニックのどこのメーカーの何ていう型番のやつで作ってくださいっていうはずなの。それができないからフライパンでやるわけでしょ。いやダメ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 、要はね、ダメよ。いや、だから別にまずくて早く作れるもの食ってろって感じ、そんなもん。そんなもんはそうしてろっていう感じだよ。あとね、俺ね、今日すき家朝食ってきたんだけど、すき家に物申したい。あのね、味噌汁は火を何時間も通してると塩分強くなるんだよ。で、味噌汁って沸騰させたらダメなのね。だからね、味噌汁はもうちょいすき家こだわってくんねえかな、うん。手間じゃないんだけどね。うん、ああ、いいと思うよ。いいと思う。NHK はそういう時優秀だからね。あとは、その、京風なのか、関西風なのか、日本、関東風なのかとか、そこはね、料理人、倫理いらっしゃい。見て、自分が合うか合わないか。それはもう、大体その、テキスト見て、決めるしかないね。その人の味になっちゃうから。大体日本料理なんか醤油、塩、胡椒、砂糖、みりん、その辺でしょ？酒。うん。はいはい、いってらっしゃい、頑張って。味噌汁の具をたくさん入れるやつ俺嫌いなの。な、怒られたみたいで申し訳ないんだけど。別にそうだか、そんな作り方私してないよって感じだけど、ちょっとごめんね。これは言いたいの。味噌汁に具をいっぱい入れる場は、戦争は終わったんだよ。俺のばあちゃんに言ってんだけど、ばあちゃん、戦争はもう終わったんだよ。もうね、味噌汁は具をたくさん入れないでくれ。一品でいい。しじみ、あさり、あおさ、わかる？これわかる？あのね、一品で楽しみたいの。そう、けんちん汁とか豚汁みたいになる人嫌なんだよ。だから俺はダメ。一品で、その、素材を楽しみたい。青さが好きかな。いや、じゃあ、パンツ違うって。豚汁は豚汁なの。今日は豚汁か、でいいの。今日は豚汁。だ、豚汁とお味噌汁は分けてくれよっていう。分けてって。青さいいね。わかめとかな。豆腐はまあだから2品、でも豆腐、わかめと豆腐はまあいいよ。まあまあまあいいですよ。まあ許そう。シンプルな方がいい。そうそう、冷蔵庫の残りの野菜入れとけとか、その具沢山にする。戦争中じゃないっていう。豆腐のみの味噌、まあだからまあセーフって感じで、わかめと味噌汁だったらセーフって感じ。豆腐のみとかわかめのみでいいよ、俺も。うん。あさり食べる人、食べない人、俺は食べるね、全然。うん。ありがとう、フクロウさん、ありがとう、花火ありがとう。あー、根菜が俺反対派なんだよな。大根、玉ねぎ、人参が入ってたら、ちょっと不機嫌になるかもしれない。っていうか、彼女に出されたらちょっとあって思うかもしれない。バカありがとう、袋さん。ちょっとね、俺はね、根菜、なんていうか、その、甘みが出ちゃうから、これ分かる人は分かるって言ってくれると思うけどね、味噌汁に甘みあんまりいらない。じゃがい、根菜ダメ。俺はあって思う。福
不機嫌っていうか、あってちょっと別れようって思う、お別れの時期が来たっていう。うん、なめこいいね、なめこいいね、なめこはいいですよ。そう、根菜入れるんなら豚汁をしっかり作ってくれっていう。うん、なめこいいね。うん、難しいよ料理は。あ、まあいいじゃない、油揚げもいいじゃない。だからやっぱ一つなんだよ、油揚げだけなんだよ。油揚げにわかめとか人参とか豆腐とか入ってこないよ。違う、俺赤味噌が好き。白味噌嫌いじゃないけど、赤味噌、うまい赤味噌はうまいよ。でもね、俺はね、まあそのスープで言うのはあら汁が好きなのよ。あらがうまいんだよ、わかる？これやっぱね、最強酒、味噌汁の波形の最強酒は俺あら汁だと思うの。寿司屋に行ってあら汁頼む時のテンションの上がり方よ。あら汁はいいぞ、うまい。だから寿司屋であら汁頼まないのはちょっとないなって思うもん。うまいよねあら汁はね。あれは寿司屋でね食うとまた格別なんだよ。漁師はうまいもん食ってるや。回転寿司の味噌汁まずい。うん、回転早いお店ほど美味しい。でもね、やっぱね、東京は値段とね釣り合わないからな、やっぱダメよ。東京は海産物ダメ、築地ですらダメだと思ったもん。築地もまずい。寿司職人は素手で握ってるから食べれない。あー、本当に職人さんとか、まあ今いないけどね、今そういう本格的なところ行かないといないし、もうダメになってると思うけど、体温低くないとできないの知ってる？お寿司屋さんの手ってすっごい冷たいんだよ、ずっと冷やしてるんだよ氷水で。まあそこまでやってる職人いねえよな、本当のね、下駄で出すような店だったらあれだけど。一貫100円からなんだ。いやでもね、相対的にやっぱ千葉だから海産物うまかったから、あ、うまかったんだって思うね。安くてうまいもん食えるから。回転寿司でもやっぱ違う、ちょっと、まあ、北海道とかね、イワシうまいよな。わお、ありがとう。クール花火ありがとう。あら汁のあら食ってるって食うに決まってるじゃん。ああ、あばら治ったな。今の衝撃のくしゃみで大丈夫だったから、あばらだ、多分大丈夫だわ。ありがとうございます、クール花火。Thank you。あばらはもう完治だな。よかった。心配だったけど、まあそうだね、旬なもの食べるっていうの大事だね。寿司もね、ほやもう食えるんじゃ、食えないもんないもん、虫ぐらいだよ。絶対食いたくないっていうの虫ぐらいで、何でも食うよ。あのこれ味覚って
食育すごい大事なの。子供を持ってる人ちゃんとね、聞いてもらいたいんだけど、味覚ってうまいものだけ食っても成長しないの。これね、人間の味覚、脳の作りの面白いところなんだけど、うまいものとまずいものを知ってないとうまさがわからないようにできてんの。これは面白いところなの。で、食育3歳とかまでに形成されるんだっけ？幼少期に味覚ってできるから、だからうまいものだけ食わせてもダメなの。下と上。だからフランス人と給食でとんでもないなんかまずそうなもの食わせんじゃん。あれはちゃんと教育になってんの。うまいものがわかるようになるから。だからまずいものも知らないと。これはね、覚えておいた方がいいよ。うまいものを知るためにはまずいものも食わせないと。いや、わざとまずく作るっていうわけじゃなくて、その苦味があるものとか。でもこれ大人になったから訓練はしづらい。子供のうちに食べさせた方がいい。高い豚肉と安い高い牛肉ばっかりだと味の区別つかなくなる。安いもん、安いものを食べた時にあの牛肉うまかったんだって気づくんだよ。スタンダードになっちゃうの。高いものばっかり食べても教育にならないんだ。アメリカ人が普段食ってる牛肉とかくっそまずいからね。わ、もうほんとね、アメリカ人の食はどうかしてると思うもん。そりゃジャンクフードばっかり食うわっていう。アメリカ人ホームステイしてびっくりしたもん。あいつらの食い物、あとイギリスもまずいって言うよな。何なんだろうね、あのアメリカ人の食い物の感覚は。カリフォルニアロールとかもほんと殺意湧いたもんな。別にカリフォルニアロールはカリフォルニアロールでいいんだけど、なんかね、俺アメリカ人的な食は嫌だったね。感性が嫌だった、アメリカ人の。いや、あれはだから田舎の方の、要は、いや、バーベキューはうまいんだよ、実際。だけど、ああいうのは本当にうまい人だよ。俺、アメリカ人の家庭料理食ってるから。間違いない。スジ肉みたいなね、牛肉、普通に食うんだけど、まあ、うまみがないんだよね、概念的に。テキサスとかああいう田舎の方のこだわってる人だったら本当にうまいバーベキューとか作れるだろうけど、いや、実際にはバーベキューはアメリカ人うまいよ。実際食ったけどうまかったんだよ。だけどね、それはなんか特別な人って感じだ。お、のりこ目覚めた？いいね。のりこ起動。ていうかさ、俺さ、思ったんだけどさ、なんていうのかな、金稼いでいくじゃん。生活、普通の生活を上回る
金を得ても幸せにならなくなってきたじゃん。どうしてるの金持ちって。俺だんだん気づいたんだけど、収入って多分一人で暮らしていくには30万あれば十分だな。これ超えたら俺どうすればいい、この金。困ってるんだよマジで、欲しいものがなくて。なんか俺33なんだけど、おっさんたちアドバイスくんね、今後どうしてったらいい俺。なんか最近ね、お金の使い、なんか稼ぐことより金の使う方が難しいっていうことに気がついた。なんかね、どうしていったらいいんだろうと思って。どうすればいいの俺は。そう、お金持ち教えて。布施明がアメリカのどこから日本に来た時、松坂牛腐ってる。え、息子に寄付、寄付、寄付、寄付か。いや俺寄付は嫌だな、寄付は嫌だ。なんでかっていうと、あの寄付が正しく機能してる会社だったらいいんだけど、そういう会社がすげえ私腹肥やしてるっていう実情とかを知ってるから、あの寄付団体とかに寄付はしたくないね。だから通常の寄付のやり方だったら俺はなし。うん、それって結局買ってるのと一緒だから、俺はなんか恵まれない子供をこうやってるぜっていう自己満を買ってるだけで、実際その子たちが救われてると思わないし。で寄付がなんで嫌だかっていうと、学校を建てるためとかだったらいいんだけど、物乞いとかにお金を与えてしまう習慣をつけると、その子は物乞いのやり方を、国が良くならない、生活が良くならないでしょ。だからのりこに全部あげて。やだ。海外の貧しい国を支援するんだったらいいんだけど、その支援のやり方だよね。あ、そうそう、海外配信に外配信って井戸作るとかだったら俺は賛成。定期預金か。定期預金って金利どれくらいなんだろう。いや投資を覚えようかなとか思ってるんだけどね。海外に行けばいい。ああ、なるほど。海外旅行に使うか。旅に。旅に。海外か。まあ、ちょっと考えないとな。今外資がいいんだ。さすがにシティバンクとかは相手にしてくんないぞ。やっとまともな生活ができるようになっただけだからね。金持ちになったわけではないから。お金使うってほんと難しいな。なんか生活保護だった頃、なんか欲しいものいっぱいあったけど、なんか難しい本当に。だつぎ込める趣味とかあったらいいんだけどな本当は。いや、お金って難しいよな。お金ってこんだけ難しくて、なんだか振り回される、お金に振り回されてきたよな。ビジネス立ち上げに資金投入か。まあちょっと貯めるかしばらく。あ、いや、気球で YouTube、 気球に乗って YouTube に上げてくれじゃなくてね、あのね、俺一個考えたのが、本当に自作で気球を作ってスマホつけて宇宙圏外に飛ばすやつやってみたいなとか思った。まあ知らない世界を経験するのはいいことだね。本当に。
徒歩について修行僧、いやいやいや別に修行僧ってわけじゃないけど、金銭的にはやっぱ辛いよ。ただなんだろう、生活保護の時と今どっちが幸せかって言ったら変わらないって感じ。生活保護の収入の3倍とか収入得てるわけじゃん。で俺はまあ食いたいもの食えるようになったりとか、本当ねモンスターエナジードリンクとか普通にガンガン飲めるようになったけど、じゃあ幸せになったかって言ったらそこじゃないっていう、へえ、青年がやってた。ホリエモンのロケットっていうか、なんかそういう、例えばなんかそれこそスワン買って、スワンで船旅とかね、電波少年っぽいことやりたいなとかいろいろ考えてるんだけど、なんかいいお金の使い方ないかななんて思って、まあしばらく貯めるのがいいかもしんないな、なんか企画のためとか、特に企画で今やりたいっていうのないんだけど、地方銀行でも外資預金進めてくんだ、なんかこう有意義にお金を使うっていうのはどういうことなのかって勉強しないとなっていうふうに思ってる。この先なんかお金の使い方をちゃんと勉強したい。まあ答えなんかないんだろうけど、まあそうだろうね、自分への投資だろうね。でもね、あのね、金で買えるもんって大したことないんだよ本当に。それこそなんだろう、パワーコードさっき教えてもらった方が全然楽しかったよ。いや難しいよな。多分なんだけど、お金持ちの人見たことあるし、なんとなく分かってきたよ。あ、これの延長だなっていう。あのまだ100万取ったことないから分かんないけど、100万稼いだとしよう、仮にこれがもうゼロになったとしよう、多分ねやっぱりなっていうと思う。俺は人生変わんねえんじゃねえかっていうか、達成感はあると思うんだけど、達成感の方が重要なんだよ。これ難しいよな。どこかだよな、どこか。いやお金だから消費なのか投資なのかっていうのは難しいよ。だから今のところ一番楽しかった、生活保護抜けて食えるようになったタイミングは達成感半端じゃなかったよね。やっぱりその生活保護から抜け出したんだっていう自営業で、そこはなんか自信につながるし、多分今後。
毎日部屋に引きこもって何もしてない、やりたいこと探す。いやだからそうそうそう、金持っても幸せになれない理論だよ。元はっていうか俺1年半ぐらい前生活保護だったよ、うん、バックナンバーのまばたきって曲があるんだけど、金の使い方も一緒かな。景色を変えることより誰かの支えになるような使い方を探す。いや、うん、やりがいだよね。やりがい、なんかね、もう、いや、言い方を変えるとこうなんだよ。あのね、使うことよりも稼ぐことの方が楽しいの。立ち悪いでしょ。これマジだよ。金を使う時に喜びを感じてるの、貧乏な時って。使った時にスカッとするのないの今。金を使っても別に何もないの、得るものが。心の中の問題ね。物は手に入るよ。それよりも稼いだ時の方が楽しいの。やばいでしょ。だから正しいお金の使い方を覚えないと、このままだと不幸になるっていう焦りがあるの。わかる。ちゃんと生き金を使えるようになりたいんだよね。金の価値が下がる、金の価値が下がる対策だけして、あとは余生。ああ、あ、欲しいもの我慢しまくってきた。なんでそうなるんだろうね。なんか結構不思議な体験してるんだよね。なんか欲しかったものが手に入る金額、財布の中に金があると。ああ、マイメロさんいらっしゃい、ありがとう。だけど実際じゃあ今買えるんだよ。俺このままプラッと行って買えるんだよ。子供の子、10年前からずっと欲しかったもの、欲しくないの今。意味わかんないでしょ。うん、多分狩猟本能とかなんかね、不思議なの。本当にもう手に、なんつうの、ずっと欲しいって、俺はこれ手に入れるんだっていうものはやっぱものなんだよ。だからなんだろう、その物欲がどんどんなくなっていくの。何なんだろうこれ。いや、いや全然違う。俺は一回やってその女に興味薄れる経験が一回もないから。それよく言うじゃん。あとやった瞬間に帰ってほしくなるっていう人いるじゃん、男の中で。あの感覚を人生で一回も味わったことないの俺。だから分かんない、一回やった女に興味薄れるとかいう経験がない。いやだから手に入れたいっていうことと、いつでも手に入るって買ったのとイコールなんだよ。
なんかいつでも買えるから今必要じゃないっていう判断をしてんだと思う多分。はい、ワードツー。わかる。いつでも買えるわけな。だからね、なんか物事の本質が見えるようになったんだよ。必要がないものなんだよ。簡単に言ったら。で、必要なものって結構少ないんだよ、世の中に。必要なものっていうのは限られてる。生きていく上で。だからね、欲を上げたいの、自分の中で。もっと強欲になりたいんだよね。今だからね、ちょっと空っぽになってるんだと思うんだよね。だから生活必需品とかまさにそうだったのよ。生活保護の頃、生活必需品がギリギリだから、欲しいものだらけなの。うまいもん食いたいとかなの。だから、なんだろう、やりがいのあることとか達成感とか、いい汗かいたり騒いだりできるものの方が欲しい。でもそれって金じゃないんだよ多分。いやだから物溢れてるよ、うん、あー部屋は片したいな。でもいや物に溢れてるの結構好きなんだけどね。いや物ゼロの部屋で暮らすことは全然可能だよ。だってホームレスだったんだから全然できるんだって。でもじゃあただそれって何だろう、楽しくないだけだから。わかる。スマホとスーツケース一つ。ああ、いや別にできるけど、うん、いや俺ライバルなんていないもん。ミニクボさん、俺をライバルしてる人たちがハングリーやでじゃなくて、ただ稼いでなくて結果出してないだけでしょ。俺ライバルしてないもん。それ誰のことなのか分かんないけど、俺にライバルなんていなくて、俺にライバルがいるとしたら俺自身なの。ずっとそうやってきたの。ハングリーなんじゃなくて結果残してないだけでしょその人たちが。明日は誕生日、明後日、明後日、マメさん、明後日。俺は誰かと比べる生き方しないから、誰かと比べても何の意味もないから。誰とも比べないってことよ、うん、自分の満足度だけで生きてるから。
まり他人に関心がないのよ。だからなんだろう、閲覧数が同じぐらい、フォロワー数が同じぐらい、収入が同じぐらいとかさ、普通ライバル視するじゃん。ない、本当に一切ない。誰とも比べてないもん。しばらく金貯めて店でも作るか。なんかテルチャンビンが働くって言い出したらしいよね。なんかツイッターで見たけど、まあ生主一本でやってくっていうタイプじゃねえか。多分今ふわっちで活躍してる人たちも3年後とか全然いなくなってんだろうな。なんかそんな気がするよ。みんな辞めちゃったりとかするんだろうな。ふわっちバブル、まあふわっちバブルは完全にふわっちバブルだろうね。まだバブルの渦中だと思ってるけど、俺はまだまだ崩壊してないような、むしろまだ上がってるぐらいじゃないの。気がするな。一旦終わりにすっか、放送。のんちゃんと遊んでこよう。よいしょ。ゼロ号さんお疲れ、じゃあ皆さんありがとうございました。 Twitter と YouTube とふわっちフォローしていただけると嬉しいです。また放送やります。ありがとうございました。お疲れ様です。ありがとね。